Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. 11月12日生まれの方、お誕生日おめでとうございます。僕は占い師ではないので、占い師さんが出した結果を読み上げさせてもらいますね。11月12日生まれの方は、感受性が豊かで繊細な方ですが、ただ繊細というだけではなく、人の気持ちがよくわかる方です。相手が何も発言していなくても、気持ちを汲み取ることができます。それにより気を使いすぎてしまうこともありますが、逆に早くに相手の方向性をキャッチして、うまくあしらうこともできます。ただし、自分の中に強く激しい感情を持っている部分もありますので、人の気持ちよりも爆発しそうな自分の感情を優先してしまうこともありますので、注意してください。とは言っても、人を優先することの方が多いので、基本的には社交的で、コミュニケーションを得意としている方です。興味の幅が広いこともあり、人のことであっても物事の裏側まで探ろうとしてしまうこともあります。知りたくなると一直線な面を持ち合わせていますが、興味本位で人が触れられたくない部分へ突っ込んでいくのは避けてください。自分の知識に自信があるからこそ、人のトラブルなども解決したいと思ってしまうのかもしれません。その知識はあなたが努力をして手に入れたものかもしれませんが、人のことよりも自分のことに対して使う方が良さそうです。集中すれば何でも手に入れることができる方です。あなたの中で強い信念を確立することができれば、心の中が落ち着くようになっていきます。10歳から39歳までは、冒険したいという気持ちが高まりがちです。勝ち目のない勝負をしたり、叶わないかもしれないことを学んだりすることも始めます。フットワークが軽い方ですので、大人になると躊躇してしまいがちなことであっても、勢いで足を踏み入れることができます。それによって視野が広がりますので、悪いことではありません。ただし、年齢を重ねると、なかなか冒険をすることができなくなってしまいます。夢や理想よりも現実が気になってしまいます。そんなあなたの裏性格は、好奇心が旺盛で学ぶことを大切にしています。自分の中の知識が増えていくことに喜びを感じることが多いようです。知りたいという欲求が強いので、その知りたいを解決するために熱心になります。ただし、空がなぜ青いのかみたいなことだけではなく、隣人がなぜ帰りが遅いのかみたいなことにも興味を持ってしまいがちですので注意が必要です。良い方向に好奇心が働けばビジネスチャンスなどを生むことができるはずですが、良くない方向へと好奇心が働いてしまうと、井戸端会議のおばさんのようになってしまいます。また、先見の明を持っている方ですので、他の人を出し抜くこともできます。知識が力になるということをよく知っており、知識を得た上で行動しますので、不安になる必要はありません。ただし、他の誰もがやっていないことをやるということは、意外に難しいことです。人から疎まれたり、バッシングされてしまうこともあるかもしれません。傷つきやすい心を持っていますので、その部分に関しては注意した方が良さそうです。空想の世界や宗教やお酒に逃げ込まないようにしてください。他の人が何を言っても気にならない強い心があれば、さらなる成功を手にすることができます。仕事運、優れた知性とプロデュース力を持っており、誰かをプロデュースする仕事も向いていないわけではありませんが、自分をプロデュースすることに長けています。それは俳優のように自分自身を商品にするだけではなく、自分をプロデュースして広告塔にしてしまい、雰囲気作りも得意です。たくさんの知識を持っていますので、その知識を総動員すれば、なりきることも不可能ではありません。自分がすべき仕事にとって最も適した形に自分を変化させることができ、相手に合わせて自分を合わせることもできますので、セールスマンとしても成果を出すことができます。また、医療従事者など、人に寄り添う仕事にも向いています。自分自身をプロデュースすることで、相手が求めている自分を演出することができます。コミュニケーションによって人を救えると思えば、素敵なことです。その能力を活かして演劇方面に進んでみるのもおすすめです。ただし、繊細すぎる心を持っていますので、芸能人のように人の前に出る仕事は難しいのかもしれません。バッシングなどによって傷ついてしまう方ですので、小さな世界で演じる方が心の安定を保つには良さそうです。人前で派手に演技をするだけが仕事ではありません。
恋愛運、恋愛や結婚において独りよがりで強引な部分があるようです。実力主義者で自分が培ってきたものこそが全てだと思っている傾向がありますので、恋愛においてもワンマンな傾向があります。相手の意見を聞き入れるというよりは自分の意見を押し通すという傾向がありますが、強気で人と交際してはいけません。お互いの我がぶつかり合ってうまくいきません。自分がない人や、そんなあなたを優しく受け入れてくれるような人を見つけられれば良さそうです。ただし相手に対して自分の考えを押し付けがちですので、恋がうまくいかないことも多いと思います。自分の世界に相手を組み込むという表現が一番しっくりくるかもしれません。そのような恋ですと少し横暴だと言われてしまうかもしれません。その分恋人に対しての愛は強い方で、愛を伝えるときに一方的になってしまうことも多いのですが、愛の表現方法もストレートで分かりやすい方です。よく言えば嘘や駆け引きがなくストレートな方です。情熱的な割には相手には繊細さや穏やかさを求めています。実は恋愛に対して自分の安らぐことができる場所を求めているのかもしれません。恋人に対して押し付けるのではなく、譲歩する心を持つようにすれば、あなたの優しさが恋人を優しくしていきます。以上、11月12日生まれの方の占いでした。何かの参考にしてくださいね。